君が瞬きをする音、目をそらした音さえ、こんなにもたやすく聞き分けてみせるのに。時に病名を何としましょうか、誰も知り得ないはずの心なんてさ、期待もしないよ。寸分の狂いだってない、正確に記録された、ジグザグにそれ以上意味はないはずだもの。故にどんな顔して笑おうと、勝手にかかわないことは信じるに値するんだ。それが全て。心音を吐いてる、心音を吐いてる、それだけ。曖昧なものだ、見えないものだ、最適な治療法などどこにもない。感情の判断はどうしたらいい、心境の分別はどうしたらいい、証明書もない不明瞭が偉い相手は脈を打つんだ。姉も姉もどうだっていい、後悔の人生だとしたっていいからさ、黒目が潤む病の